はいどうも皆さんこんにちは、カンタです。今日はアニバーサリープレイヤー第2弾の累計回収をしてきたということで、勝負の累計開封ガチャの60連目をしていきたいと思います。最後まで見ていってもらえると嬉しいです。まず累計開封の前に S ランク自チーム選手確定の無料10連プレゼントスカウトが来ているということで、そちらの方から引いていきたいと思います。今現在4100で確保できていない球団が楽天、ソフトバンク、西武の3球団となっており、その中でシリーズ2で最も欲しい選手が多いのが西武となっているので、西武で引く予定です。キャッチャーの森選手が一番狙いとなっており、同値が狙える中村選手、称号がたくさんできる山川選手が当たれば最高だなと思っています。ということで、自チームは西武で無料ガチャの方を引いていきます。お願いします。まあ、ウォーミングアップ程度のね、感覚ではあるんですけど、ここで補強ができたらもちろんね、でかいので、まあ、シリーズ2の選手をね、なんとか引き当てて、まあ、補強、セーブ枠ね、埋めたいところです。さあ、いきなりね、S 確定の演出は来ていますが、お、かなりいい演出じゃない？まあ、関係あるかよくわかんないんですけど、とりあえずね、10人目は S ランクが絶対来るので、お、さあ、いい演出。さあ、複数枚引けたらいいですね。自チーム確定演出が出ました。さあ9枚目まで出てくれたら嬉しいが、さあとりあえずね、まあ、さっき言った通り狙いは本当にキャッチャーの森選手がね、確保できたらかなりでかいんですが、さあ誰が来るのか。10人目ですね。お願いします。はい、ということで、まあ、シリーズ2確定のガチャではないのでね、シリーズ1の松本選手が出ました。ということでね、本題の累計開封の方に移っていきたいと思います。続いては勝負の累計開封に移っていきたいと思います。前回動画でも紹介しましたが、自分の狙いの選手としてはテロップの通りです。前回の50連の中でアニバーサリーの佐野選手と石川選手、シリーズ2ではありますが上沢選手も引けているため、被る確率が若干高めです。9位スタミナのコンボを出すために、山本選手、青柳選手のどちらかを引くことができれば100点満点の引きとなっています。累計で当たらなければ60連目は山本選手を取り、選択契約書で青柳選手を取る予定です。野手もあと1人同値が必要な状況のため、同値が狙える柳田選手も狙いとなっています。ということで、勝負の累計開封をしていきます。お願いいたします。で、今現在ね、本気で欲しいと思っているのが山本選手、青柳選手、柳田選手とビシエド選手、森選手、松井選手の6人なので、12分の6半分の確率をなんとか引き当てたいと思っています。さあお願いします。ここの引きがかなり重要です。さあ来い。おー、噂選手が被ってしまった。いやー、マジか。せっかくのね、50連目での神引きがちょっと消えちゃいましたね。まあただ、まあこっちの方がね、称号で9スター A 同値はね、狙いやすくなるので、まあ切り替えていきたいと思います。 OK です。勝負の累計開封は以上になります。続いてはアニバーサリー第2弾60連目の方を引いていきたいと思います。お願いいたします。で、しっかり自チームはオリックスに変更してきました。まあ、今日自チーム確定ガチャが来たのでね、まあ、この動画上がっている前日ですね、来ているので、まあ、そこで一旦自チームね、変えてて、ちょっとね、買い忘れ気をつけてました。さあ、まあ、ここね、まあ、60連目取る選手決まってるんですけど、もちろんね、9人目までで補強ができたらかなり嬉しいので、まあ出てほしいところです。さあ、お、自チーム確定演出が出ましたかね。さあ9人目までで S が出てほしい。お、4人目エスコバー選手。さあ不意に S ランク出てくれたらめっちゃ嬉しいんですが、さああと2人、うーん、クリ選手の A ランクということで、まあ10人目ですね。まあ確定分のみという感じで、はい、ということで山本選手を獲得させていただきます。で、まあということでね、アニバーサリー第2弾の結果はこんな感じでした。続いてスパークの登場日が確定しました。プロスピー公式ツイッターも宣伝していますが、真中さんがスパークの事前予想する動画がスパークチャンネルで上がっています。そしてその動画内で11月24日からの登場と発表されました。スパークプロ野球100人分の1位は今週末から3週連続で放送が決定しているため、誰が選ばれるのか注目をしておきましょう。
ちなみに真中さんが1位予想した選手としては、守備部門源田選手、走塁部門高部選手、変化球部門山本選手、スピードボール部門佐々木選手、パワーヒッター部門村上選手、バットコントロール部門吉田選手となっています。ここら辺の選手はランクインするのは固いでしょう。スパークの選手予想動画に関しては過去に上げているので、気になる方はこちらの方もチェックしてみてください。続いて本日の更新でマスカの消費スタミナ2分の1が来たということで、簡単なポイント解説をしていきます。まずはポイント1つ目、 V ロードと試練のどちらを回ればいいのかに関してです。経験値 1.8 倍に重なる激アツ期間の開催となりますので、基本は V ロードを推奨します。ただアニバーサリー後ということもあり、試練アイテムが不足している方もいると思いますので、臨機応変に試練も回っていきましょう。ちなみに自分は試練アイテムも集めたいので、 V ロード多めではありますが試練も回り、得点は経験値を選ぶ予定です。参考にしたい方はしてください。続いてポイント2つ目、 V ロードは自動試合でやりましょう。スタミナ2分の1は他の育成系イベントと比べて圧倒的に少ない消費エナジーで V ロードを一周できるため、たくさん周回することが大事となります。時間効率を意識して自動試合で進めていきましょう。ちなみに早い方は20分で V ロードを一周することが可能となっています。続いてポイント3つ目、 V ロード1周あたりにかかるエナジー数に関してです。スタミナ2分の1では24エナジーの消費で1周が終わります。そこから日本一の周回報酬の10エナジー、ストーブリーグの報酬が4エナジーと考えると約10エナジーで1周することが可能です。また周回報酬では50エナジーや100エナジーが用意されている週もあるため、人によってはエナジーが増えるケースもあるでしょう。続いてポイント4つ目、普段よりもスピリッツさを話しましょう。具体的な数値に関しては V ロードの難易度や進み具合によって異なってくるので言い切ることができません。ただ普段組んでいるオーダーよりもスピリッツが3000くらい高いオーダーを組んでおくと、ストレスなく周回ができるでしょう。自動試合は自分が思っている以上に負けるため警戒するようにしてください。続いてポイント5つ目、試練をやる方は試練大解放を行い、2倍試合の自走差でやりましょう。試練の自動試合に関しては1試合あたりの報酬が半分となってしまい、周回する意味が薄くなってしまうので自走差を推奨しています。また2倍試合に関してはチケット獲得枚数などが半減する他の育成系イベントでは推奨していませんが、スタミナ2分の1ではそのようなものがないので推奨しています。積極的に使用して時間効率を上げていきましょう。続いてポイント6つ目、 V ロードを回る場合でも試練は毎日15試合こなしましょう。試練では1日3回まで試練カードチャレンジというものが用意されており、回収するには15試合が必要となっています。そのため15試合までは1試合あたりに獲得できる試練アイテムの量が多くなってくるため、毎日試練15試合を心がけていきましょう。続いてポイント7つ目、回る V ロードの難易度に関してです。こちらに関しては A ランク中心で育成するか、 B ランク中心で育成するか、周回報酬がどのくらい取れているかなど各自の状況によって変わってきますので、正解はないと言えるでしょう。各自の状況に合わせた判断をしてください。ちなみに自分は星7を中心に周回し、足りないスピリッツは S ランクを何人かオーダー投入して補う予定です。続いてポイント8つ目、自分にとって都合のいいグループを選びましょう。どちらのグループを選んだとしてもやれる時間の合計は変わらないので、自分の時間が空いているグループを選ぶのがいいと思います。予告期間中のグループ変更は何回でも可能ですので、変更の必要がある方は今のうちに所属グループを変更しておきましょう。スタミナ2分の1のポイント解説は以上になります。大体の進め方、立ち回りは把握できたでしょうか。アニバーサリーの育成選手も溜まっており、経験値 1.8 倍に重なる激アツ期間の開催となりますので、全力で回っていきましょう。この情報が良かった方、スタミナ2分の1が嬉しい方はぜひ高評価、チャンネル登録などよろしくお願いします。続いてはオーダー選手の称号チャレンジをしていきたいと思います。今回やっていくのはこちら、坂本選手です。坂本選手は星1のパワー自慢、星2のラン&ガンでミパ同値、星3の飛ばし屋でミパ A 同値が可能となっており、今回は欲張らずミパ同値を狙っていきます。坂本選手はリーグの同値枠での継承となるため、同値が決まるまでは称号チャレンジを行う形です。かなり怖いですが、なんとか所持している A ランクで決まってほしいと思っています。ということで早速1回目やっていきましょう。極意志は もちろんね、0冊でやっていきます。まあ星さんのね、飛ばし屋でミパエ同時が決まったらめちゃめちゃラッキー程度でね、とりあえず同値を決めたいって感じです。さあまず1回目ミート島、まあこれはまずね、いきなり決まることはありません。2回目いきたいと思います。いやなんとかね、ちょっと A ランク5枚あるんで、このうちに決めたいところなんですけど、2回目いきます。いや限界突破コーチでね、称号チャレンジはかなり怖いので、
さあ星3以上が来てしまった。お飛ばし屋、いや来たー。こんなすんなり決まるとは思ってませんでした。しかもミパエイ同時っていうことでね、称号チャレンジは完璧な結果でした。続いて撮影している17日3時現在、毎回恒例のイベント途中経過です。イベント攻略動画で話した通り、エナジーは気にせず走っている。自分の進捗状況としては27周目と若干飛ばしています。1等の S ランク 30% 契約書は3枚当たっている状況です。今のところは確率が悪いため今後に期待したいと思います。皆さんの状況もよかったら教えてください。本日の動画は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。明日は動画のお休みをいただき、明後日はやるべきこと動画を上げる予定です。来週のイベントガチャなどを予想していきますので、よかったら見に来てください。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。さよなら。